なみに広電なんですけど、この2号系統かな、これ1号系統か、1号系統、これ広島港から来たやつだね。あ、これ車掌さん乗ってるんだ。なんか連接車ってね、車掌さんが乗ってるやつと乗ってないやつとかあるんですけど、2号系統の宮島口行きは間違いなく乗ってるんですけど、これ多分車掌さんが乗ってるっていうのは5連節だからなのかなと思うんですけど、車掌さんが乗っているドア以外のところで降りることもできるんですけど、カード持ってる方はね、カードと、なんだったモビリティなんかQR コードのやつの方は車掌さんいないところでも乗れるというような形になってるんですけど、はい。